の影響がすごく車を好きになるきっかけとしては大きかったなと思います。特に F1 を夜中一緒に見て、車の走る楽しさだとか整備の楽しさだとか父に教えてもらうのがすごく思い出に残ってます。新しい実習場ですかね。最近では外車ディーラーさんを中心にお客様が工場の中へ入ってきて実際に作業を見られるっていうことが非常に多いですので、学生の時からそういった人に見られる作業っていうのを心がけて授業ができるように新しい実習場は作られています。大原学院は勉強だけじゃありません。楽しい思い出がたくさん作れる学校ですので、ぜひうちの学校に来て私たちと一緒に勉強しましょう。私にとって大原学園は自分を変えてくれた場所です。大原に入学するまではちょっと勉強するとか苦手だったんですけど、頭のいい友達とかが勉強とか教えてくれたり、先生の全力サポートがあったおかげで自分も本気に変わることができました。同じ夢を追いかけている人が多いので、休日とか昼休みとかは話があってとても楽しいです。本気になったら大原なんですけど、僕的には本気になるなら大原です。